覚えですね。お、次行きましょう。あ、なんかね、あれからさん出てきた、また第5試合 メモリアルウェーブ白井美代引退ロード5、たくさんの模写と笑いをありがとうございます。20分一本勝負、旧姓金桜対白井美代。カナさん出てきた、カナさん。見てるな、そっくり。てか、おっぱいでかすぎじゃないですか。これ多分富士山の残りとかじゃないですか、ね、うん、ちょっと綺麗。ヒロトさん綺麗ですね。気のせいですね。4巻からついに1個になったの？あ、ウェーブを買ってるとしか思ってないです。なんかこれこそ 200m 先から見てたら分からない、うん、絶対分かんないですよね。もはや腹おっぱい垂れすぎですね、うん、でも似てるよね。似てますね。あのおっぱいがもうちょっと本物っぽかったら。あさって22時からダーリン出るの？ニコプロ来たらいいんじゃないですか。やだ、見ないと。来たらいいんじゃないですか。そっか、来ればいいのか、うん、場所分かってんで、日本そっか、日本の場所は。見てない見てない見てない、こういうとこ見てない。あ、こここの辺りとか似てますね。あ、似てる似てる似てる。無駄にあの顎を守るところがね。すごいシャッター音が聞こえるんですけど、みんなカナを撮ってるんですかね。あれ、ヒロトさんパンツですかね。パンツ出てますかね。じゃあのパンツ出てるところもカナ撮ってます。あいついつもパンツ出しても、うん、いや後ろ姿そっくりです。でもああいうなんかこう頭の振りっていうかこう髪の毛あれが見られるの、なんでみんな頭振るんですかね。水なんかしかあれ用紙入れてるんだろうね。おっぱい揺れてます。すごい揺れてますよ。何が多いやねんな。あ、おお、なるほどね。よく見ろ。これはコスプレだ。本物だね。
ルプレイズなんだよね。間違えてもスパルスだよ。ね、いや、もう喜んでいきますよね、この子。この角度だと分かんない、そこのお父さんだったら。花から、ヒロだから。全然分かんないです。ミア、お前とこれがほんまに最後の戦いになると思うと待てそっくりです。もっと近くで話そうや。そうしちゃった。プロレスとか忘れようや。間違えないのかな。近くで話そうや。いいよ、思い出すな。わたら思い出がいっぱいあるもんな。3人で頑張った。フェイルこの時ね、ものすごいね、彼女のマネージャーさんの顔がね、怖かったです。怖いですよね。許可は取ったんですか？まあ、いいかなと思って。怖い怖い。こんな攻撃してましたっけ？もうそうじゃないですかね。わしですね、今の。胸見てんじゃねえよ。というな、これおっぱいに僕一気やってほしいな。あ、似てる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 。この角度そっくりじゃないですか。そっくりなんですよ。この角度そっくりじゃないですか。おお、テクニカルな面をなんで出す。すごいですね、ひろかさん。
後ろから見たら絶対わかんないですよ。なんかああいうのやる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 。ほんまにね、ヒロさんはやるから。大丈夫大丈夫、セブ大丈夫、死んじゃう死んじゃう、セブ死んじゃう。あらららまたまたまた石黒が。ああ高いな。石黒の受け身がどんどん上手くなってきてます。練習してますからね。そうなんですよ。今のためやねえやろ。ドロップキックとか強烈ですね。綺麗です。藤黒のコーナーキック、あのピッチ出しキックで首やりましたからね、インターの2日前に。おお。ちょっと練習してますか、石黒。そのデクヤがすごいんだけど。デスグレスの何をしたのか。分かんない。何やるのよ。綺麗な619じゃない。サムさん見てなかったんですかね、これ。ねえ。一番無席に座って見ててほしかったですね。おお。おお。できんの？できんのかそんなこと。されとるやないか。ちょっと。カナさん来週アイスに行かなくなった。カナさんアイス出ねえよ。アイスにも出ます。マジで？はい。試合メモリアルウェイブ、旧姓金桜対白井美代フラフラドーンで金桜の勝ちでした。まあ一撃必殺フラフラドーンでした、ね、いや重いんですよ。なんか力の入ってない人間の
体ってすんごい重いんですよ。すごい重いんですよね。はい、最近勝率いいですね、本当に。いいですね。仲直りできたかな、これで。きっとこれでミオも心置きなく引退できると思います。そうですね、今20分ぐらいやってたって聞いてましたけど、はい、12分33秒です。はい、これで終わりと思ったら、はい、大間違い。今裏で皆さんせこせこと用意しております。そうです、これがメインではございません。まだ試合は続きます。お、抱き合ってる。これは仲直り？さっきの顔の見えない部分でもうカナとミオなんか仲直りみたいなの出せばいいんですよ。あー、なんか疑似仲直りね。はい、どうなんですかね、仲直り。これ入ってますよね、もう一個。大丈夫ですよね。これ削られたらびっくりするよね。ミオだらけが。あ、似てる。いやいや、最後の最後まで似とった今。まだあるんです、メインがあるんです。